あ、そうか。やっぱり君は眠らないことにしたんだね。なんで知ってるんだ？リズが話してくれたんだ。知り合いだったのか？僕にもわからないんだ。前に会ったことがあるような、ないような。あんた、何者なんだ？誰でもないし、誰でもいい。私を信じるか信じないか、選ぶのは君だ。他人に何かを選ばせるのが好きらしいな。そして君は眠りを拒み、アンセムとの対決を選んだ。無謀だと思うか？君の選んだ道ではないか。励ましてるつもりか？それとも見放してるのか？それを選ぶのも君だ。これは機関は君らを追うだろう。奴らは猟犬のように狙った獲物の存在そのものを嗅ぎつけて忍び寄る。だが存在しないものの衣をまとえば奴らの目と鼻をごまかせるはずだ。耳は別だがね。奴らもこれで身を守っているのだよ。闇に飲まれないようにな。わかるか？機関ですら闇を征服できないのだ。だとしても俺は闇から逃げたりしない。うん。心の闇を引きずり出すカードだ。アンセムとの決着をつけたまえ。行こう、王様。こいつを使えばアンセムが出てくるのか？大丈夫さ、力を合わせて戦おう。すまない、俺一人で戦う。なぜだい？自分の力でケリをつけないと意味がないんだ。その代わり頼みがある。もしアンセムに負けたら俺はあいつの手先にされる。そうなったら王様の力で俺を消して。もちろん必ず君を助けるさ。そうじゃなくて、俺ごとアンセムを。ダメダメ、僕は何があっても君を助けるともう選んでしまったんだ。この決心は変わらないよ。それとも僕の言葉なんて信じられないかな？選ぶのは俺だ。信じるよ、王様。僕も信じてる。君は絶対に負けないってね。ああ。どこだ？どこにいる？何を焦っているのだ。私は闇の中心で待っている。闇の力で突き進むお前の姿を見守っていよう。
出てこいよ、アンセム。匂いでわかる。お前の力、見せてもらった。闇の力を使いこなし、素晴らしい戦いぶりだったぞ。だがわからん。闇を受け入れたというのに、なぜ私に逆らうのだ。お前と私はよく似ている。二人とも闇に導かれて歩いている。そう、同じ存在なのになぜだ。心のどこかでまだ闇を恐れているのか。そうじゃない。俺はただあんたの匂いが嫌いなだけだ。愚かだな。私の力を知っているはずだが。ああ、知ってるさ。忘れたのか。あの時あんたの力をもらったのに、俺は空に勝てなかった。あんたの力なんて、その程度さ。よかろう。ならば私の闇に沈め！私を守るのだ。終わりだ。終わりなどない。お前の闇、私が与えた。私の影、消えぬ。いつか、いつかは再び。空、帰り。
で戦うって言った。でもこれぐらいの手助けは構わないだろう。ねえ、リク、これからどうするの？うちに帰るのかい？消えるまでは帰れないな。感じるんだ、ほんのかすかだけど、あいつの匂いを。まだあいつの闇に囚われているのかもしれない。君の闇は君のものだよ。君の光と同じようにね。今まで僕は闇というのはあってはならないものだと思っていたんだ。でも君と一緒にいるうちに考えが変わってきたよ。リクが選んだ道はもしかすると光と背中合わせの闇が誰も知らない姿で触れ合う可能性につながっているのかもしれない。その道の先にあるものを僕も見てみたいよ。ん？君と一緒に歩きたいんだ。王様にそんなこと言われるとなんだか恥ずかしいな。僕だって君に王様なんて呼ばれると照れちゃうよ。わかったよ、ミッキー。今度は何を選ばせる気だ。光への道か闇への道か。どっちでもないな。光と闇の中間だ。闇夜に続く黄昏の道か。そうじゃない、夜明けの道さ。
you